ということで、うん、階級のカラスの高校放送部始めていきましょう。はい、それでは皆さん最後までお付き合いよろしくお願いします。ハイキュースタート。はい、9秒でハイキュー紹介ということで、ハイキューのあらすじやキャラクターなどいくつかの項目ごとに紹介したいと思うのですが、ただ紹介をすればいいわけではありません。ほう、作品のタイトルがハイキューということで、ハイの掛け声とともに9秒できちんと紹介しないといけません。はい、親父ギャグですね。すごいですね、はい、9秒、作家さんのセンスが問われるタイトルですけれども。そうですね、はい、9秒。それでは最初に紹介する項目を発表しましょう。最初に紹介する項目はこちら、あらすじ。ということで早速、まずは9秒であらすじ紹介をしたいと思います。まずは、僕からのチャレンジです。そうですね、まあちょっと仕方ない。じゃあ掛け声は僕がやりましょう。やった。じゃあお願いします。それでは村瀬さんの9秒であらすじ紹介まで3、2、1。はい、日向翔陽は、バレーボールが大好きな中学生です。でその中学生が、バレーボールの大会にまあいろいろ紆余曲折あって頑張って、はい、終了。ベベベベベ、短い。なんでこんな短いんだよ。いや短いんですよ意外と。いやいやいや、日向がバレーボール好きだってことだけは分かりましたね。本当だ本当だ。大好きってことしか伝わってない。な